その願い事は？もちろん。叶えてあげたでしょ？君に似て、優しくて、弱っちくて、臆病な。え？なんでそうまでして、カンナちゃんのこと守るんだろうって、思ってたけど、そういうことか。血のつながった、お兄さんに。そうくそんな、ソウさんが、カンナの、それじゃあ、カンナは、姉だけじゃなく、兄まで失ったって、言うのか。やっぱり、そうだったんですね。カンナちゃんは、うすうす気づいてたの？どんなにソウさんが嘘つきでも、あの愛情は嘘じゃなかった。何もできないカンナをずっと守ってくれた。うん。今だって、くじけそうになると、現れる。くだらない。どうしてみんな楽しませてくれないんだろう。どうしてみんな正しく壊れないんだろう。最近のおもちゃって難しいね。おもちゃだと？その時、墓地の外から勢いよく何かが飛んできた。なあ！ランマル！くだらないことを考えてるよ、こいつも。緑はランマルから ID カードを取り上げた。返せ！なんでお前が ID カードを？そりゃ、サラさんを気絶させた犯人だもん。ランマルは裏切ったんだよ、みんなを。違う！サラ、サラちゃんはそんなことで騙されたりしないよね？くそ。結局俺は、何にもなれないんだな。だから、せめて、サラの救いになりたかった。
でも違うんだよ。ジョー君はジョー君だし、ランマル君はランマル君なんだよ。自己犠牲の精神が過ぎる。もう、なんでこんなに泣かせてくるかな。もう、ジョーの AI を自分に入れればって。それで AI 降臨を動かしてたの？滑稽だね。自我をなくしてまで尽くそうだなんて。緑。はいはい。もうおしゃべりは飽きたよ。入っておいで。生まれ変わったメイプルちゃんだぞ。メイプル？メイプル？リドリー！お前なんてことすんだ！もうやだー！もうやだー！バカ野郎！バカ野郎！本当に、心の底から憎いわ。いや、こんなに続き取りたくないと思ったことないよ。もう緑が人間じゃなさすぎる。心がなさすぎるわ。他のさ、出てくる登場キャラクターたちが、もうみんな心があって、しかも今ね、画面にもノエルがいると思うけど、ただ純粋に人形のノエルでさえ、こんなに人間らしくさ、劣等感だとか、ハンナキーに心をさらに入れてもらって、自分の過ちに気づいたりとか、他のキャラたちが情緒に溢れてれば溢れてるほど、それをたくさん感じてきたからこそ、この画面が本当に信じられない。一番人間じゃないと思うわ。マジで許せん。マジで許せんから、緑のこと絶対倒す。やります。逃げて。みんな。ごぉ！こりゃ、どうなってるぜよ！強そうな AI を詰め込んだんだよ。見た目はひどいもんだけど、僕は内面重視だから。てめえら、全員まとめて殺してやるよ。おやおや、みんなの獲物ですよ。助けてよ、みんな、ひよりくん。さあ、メイプル、電池の切れる限り暴れ尽くせ。電池、か。こんなのと戦うかよ。聞いて、こうなったらあいつの電池を消耗させるしかないよ。どうにかして、消費電力の高い行動をさせて。はい。怒りの AI が動き出した。てめえら絶対に許さねえ。殺してやる。殺してやる！こんな形でノエルを久しぶりにやりたくなかったよ。いつかまた何か別の形でノエルと再会できたらいいなってくらいの気持ちでさ、いたのにさ、こんな形でやりたくなかったよ。何あいつ、サラ先輩たちのことすごく睨んでるけど。彼は人間への恨みが強い。そこをなんとか刺激できれば。うん、これは失敗したくないね。一発で何とかしたい。カンナが暴力をやめるよう説得してみます。一か八か仲間に引き込むぜよ。勧誘するかじゃ。
挑発してやろうぜ。好きなだけ暴れさせてやるんだ。うん、さっき見つけた水ぶっかけてやるにゃ。あいつだって俺たちと同じだ。理解し合えるんじゃないかな。弱気になったら殺されるよ。こっちから威圧してビビらせてやる。あのモニター、一個くらいだったらこの鉄拳で破壊してやるぜ。いやー、なんダメだよ破壊は。っていうか車田さんのイラスト変わってる。武器があるの。これを投げて攻撃してみようよ。ちょっとムードがピリピリしてるし、冗談で和ませよっか。なんとか謝罪して、ここは穏便に済ませられないだろうか。あー、ダミーズたちは割と、ここの二人以外は割とさ、穏便に済ませようと頑張ってくれてるよね。多分、ノエルに対しては、挑発するのがいいんだろうなーって感じはするね。レコさんに挑発してもらうかな。挑発を行う相手を選ぼう。なるほど。これはノエルにです。怒りの AI に行う？はい。ガオー！てめえ、調子に乗ってんのか？殺してやる、殺してやる、そのふざけた顔吹っ飛ばしてやる！怒りの AI は高い反応を示し、電力を消費した。聞いたな。案外ちょろいもんだぜ。いや、言うてもちょっとだぜ。あざ笑う AI が動き出した。おやおや、ナオさんがいませんね。また皆さんが殺したのですか？惑わされちゃダメです。キュー太郎さん。わかっちゃるか。あれは私たちを騙そうとするずるい性格だ。下手に出ちゃいけない。なるほど。下手に出ない。弱気になったら殺される。威圧。下手に出ない。攻撃してみる。仲間に引き込む。勧誘する。挑発。いや、銀くんにお願いするか？さっき見つけた水ぶっかけてやるにゃ。放水を行う相手を選ぼう。放水を嘲笑う AI に行おう。バシャーン！何をするのですか、銀くん。お、結構消費したね。水はボディ内部に入り込み、電力を消費した。やったーにゃん！頑張ったね、ありがとう。悲しむ AI が動き出した。ごめんね。私には何もできない。みんなを傷つけることしか。メイプルちゃん、自分を強く持って。こんなことしたくないでしょ。メイプルは前に襲いかかった。メイプルちゃん。前は間一髪攻撃を避けた。メイプルは戦うことを嫌がっている。だが緑の命令には背けないんだ。背けない。説得じゃダメだな。仲間に引き込む。威圧してビビらせる。理解し合える。モニターを割る。冗談で和ませる。冗談で和ませる方がいいかな、悲しむ AI 的には。威圧はね、多分ね、シンくんに使うと思うんだわ。で、説得とかも多分あんまり、でもごめん、無理なのってなりそうだから、冗談でムードを和ませる。冗談を行う相手。悲しむ AI に。てへぺろ！ペロリンチョ！ごめんね、あー、ダメか！まず、今は笑える気分じゃない。ですよね、失礼しました。ダメか。マイは立ち上がった。怯えた AI が動き出した。みんな、お願いやめてよ。僕は死にたくない。サラ姉ちゃん、あいつ助けてあげられないにゃ。共通の電池で動いてるんじゃ、助けることは。仲
引き込むか、威圧してビビらせるか、かな。いやー、わかんねー。ちょっと考えたい。あー。カンナちゃんか？カンナちゃんは聞きそうな気はするんだけどな。いや、カンナちゃんにお願いしてみるか。カンナが暴力をやめるよう説得してみます。説得を行う相手、怯えた AI に。分かってるよ。僕だって暴力は振るいたくない。でもいくら考えても思い浮かばないんだ。僕たちか君たちが死ぬ以外は。わー、来たね。怯えた AI は高い反応を示し電力を消費した。救わないと、カンナはソウさんを。怒りの AI が動き出したね。おい、さっさと死ねよ。メイプルは早坂に襲いかかった。来ないでくれ。早坂は逃げ惑っている。うまいな、その調子で逃げ続けるわ。助け。いや、もう早坂どこでも死にかけるな。怒りの AI には誰が聞くんだ。え、これ多分あれか、 AI 選べるってことは別にどの AI に頼んでもいいのか。じゃあ嘲笑う三島先生にレコちゃんの挑発もう一回いけないかな。どうかな、どう。えてめえ、ほらこら。私を挑発するとはいい度胸ですね。いいでしょう、その減らず口、首根っこから切断して喋れなくしてしまいましょう。いや、そんなこと言わない三島先生は。ああ、聞いてる聞いてる、よかった。嘲笑う AI は高い反応を示し電力を消費した。よし、うまくいったぜ。早坂は戻ってきた、えらい。品定めするような目でこちらを見ている。悲しい AI には誰が聞くんだろう。九太郎さんの勧誘とか。いやー、でもな、理解し合えるんじゃねえかなはちょっと違いそう。勧誘してみようか。メイプルちゃん、仲間にならないかい。手を差し伸べます。私を仲間だと思ってくれるの。でもダメ、みんなを傷つけちゃ動きを制御できないの。悲しむ AI は高い反応を示し電力を消費した。どうにか助けてやれねえかじゃ。ひよりくん裏切れない、ひよりくん裏切れない。メイプルは激しく腕を振り回した。やべえって、近づけねえ。え、飛んでった。メイプルの振り回した左腕が右腕に当たった。ああ、私の手が。見ちゃいられんぜよ、そう。いやー、苦しいな。でもあとちょっとだな。いやー、威圧かな。威圧をソウ君にやろうか。私に何かできると思ってんの。怖いよ、やっぱり僕にはできないよ。逃がして、誰かここから救ってよ。お、これで全部消費したんじゃないか。うまくいったけど、いい気分じゃないね。なんだ。ひよりくん、もう私を解放して。嘘、なんで。なんだよ、結局何の役にも立たなかったな。
こいつマジで許しちゃおけねえ。廃棄だね、こんなゴミ。貴様、それが仲間にかける言葉かよ。メイプルちゃんはあなたのこと好きだったんだよ。それは。みんな、ありがとう。目が覚めた。ねえ、ひよりくん、一緒に死のう。うん。はあ？ついに表情が曇ったね。死の、ひよりくん。一人で死になよ。僕はいい。緑、メイプルは本気だ。謝る気になったか？反抗しないのか？メイプルは本気だ。メイプルは本気だ。びっくりだよ。なんや、震えてるじゃねえか。反抗できるわけねえって、鷹をくくってたか。貴様は殺されるぜよ。助ける奴はいねえ。いいのかな、ダミーズ。僕が死ねば、君たちの首輪は。仕方ねえよ。どうせ止められねえしな。もう手の差し伸べようがない。私たちは最後を見守るだけだ。ひよりくん、もう観念して。やめてよ、メイプル。さよなら。好きだよ、メイプル。どこまで人の感情をおちょくれば気が済むんだ、お前。メイプル、それは嘘だ。早くとどめを。殺しちゃダメだ。どれだ、これ。嘘だって言えるけどさ。嘘だってはっきり言えるけど。それでも、嘘でも嬉しいんじゃないかな、メイプルは。ああ。だからといって殺しちゃダメだとも言えない。早くとどめを。早くとどめを。早くとどめを、メイプル！とどめ。僕は、愛してたんだ、メイプル。騙されちゃダメだ！信じない、ひよりくん。一緒に！あと少しだったけど、残念だったね。そうでもないさ。ん？お前は今、怯えたんだ。メイプルの決死の攻撃に。
死ぬことへの恐怖、弱みを見せたんだ。そうさ、ずっと思ってた。緑は自分の命にすら無関心なんじゃないかって。でも違う、死にたくないんだ緑は。意味不明だ。それが分かって何が変わるの？付け入る隙があるならやってみればいい。もう君たちには宴しか手段が残されていないんだからね。宴か。ついに最終手段って感じやな。おまわりさんは？探し回る時間はね。きっと無事ですよね。そうだ、これが最後のチャンス。準備ができるまでみんなと話しておこう。蘭丸くん、刑事さんは？みんなと話すか。宴か。お酒飲めないけど大丈夫かな。アンズ、そんな内容じゃない、未成年だからな。落ち着いてるね。落ち着いてるね。落ち着いてるね、アンズは。全然だよ。悪い方に考えないようにしてるだけ。私、あんまり頭は良くないけどさ、深く考えたら気がめいっちゃうよ。何も考えない方が、すぐ先の怖い未来に怯えなくて済む。あ、それって考えてることになるよね。忘れなきゃ。ごごごご。アンズなりに葛藤してるんだな。ちょっと全部聞こう。そんな内容じゃないよ。そんな内容じゃないと思うぞ、宴って。わかんないよ。急性アルコール中毒デスゲームが始まるかもしれないじゃん。それは確かに怖いが。さあ、未成年だからね。未成年だからな、私たちは。ねえ、変な味だし。飲んだことあるんかい。味？待ってくれ、飲んだことが。ないよ、イメージ。そんな顔で睨むのはやめて。怖い顔をしてただろうか。いやー、ありがたいね、この時間。もうすごい、さっきまで腹渡煮えくり返ってたからさ、この時間すごい助かるわ。刑事のやつ、とうとう現れなかったな。そうですね。どこにいるんでしょう。一体、どこにいるんでしょうか。大丈夫だ。私たちがいる。サラは何も心配すんな。暗い顔すんなよ。よーく見渡してみろ。みんな生きてんだぜ。仲違いもしたけど、一致団結した結果だ。はい。そして今度は、心置きなく共闘できる。どうだ？勝ち目見えてきたんじゃねえか？確かに、レコさんの言う通りだ。私も少しは理論的に説得できるようになったろ。いや、レコさん、生きててくれて本当によかったよ。きっと無事です。きっと無事です。あいつの分もゴリゴリに暴れてやるよ。私に任せな、サラ。うん、頼んだよ。来るまで待ちますか？そりゃできねえ。待つ時間も探す時間もねえ。刑事抜きで戦う。やれねえことねえって。うん。早坂さん。君たちには世話になったね、サラさん。早坂さん、お互い様です。ラミーズが信じてくれなければ、ここまでは来れなかった。君は立派だよ。それに比べて私は、怯えてばっかりだったさ。唯一、私の誇りは、銀君に手をかけようとしなかったことだ。小心者だから、当然といえば当然だが。それでも、銀君が生きていてくれて、よかったよ。はい。もし、本当に帰れる時が来れば、自分がやったことを反省して生きていきたい。君にも、許してもらう日が来るといいが。
来るよ。本当ですね。肩が凝りましたよ。肩でも叩こうかい。気使っちゃってるじゃん。お返しに期待してます。我が社の商品を提供するよ。帰れたらね。うん、そうしてください。じゃあひなこちゃんかな。宴か。なんか嫌な予感。確かに不安も大きいが、一番マシだ。そうね。全員無事で来れたんだもん。すごいよ。でも、私たちは結局、電池切れで動かなくなる。だから、生き返してよね。絶対。ああ。もちろん。他に手段はない。そうね。うん。嬉しくないのか？まあ、ちょっとだけ。じゃあ、車田さん。いよいよだな。車田さん、体は大丈夫ですか？体は大丈夫ですか？ずーっと限界だっての。それより、てめえに話がある。何ですか？てめえ、俺たちに言ったよな。ダミーズも含めて、全員守るって。はい。ありがとうよ。約束。守ってくれて。車田さんからお礼の言葉が聞けるなんてな。当然です。約束は、守る方なので。そうかよ。ああ、なんか歌でも聴きてえな。歌？平和な時間は、これが最後かもしんねえんだろ。頼むぜ。今のうちに浸っておきてんだよ。ちょっと待っててください。私が歌う必要はないよな。誰か歌が得意そうな人を探そうか。レコさんだな。レコさんしかいないな。いや、他のちょっと選択肢だけ聞こうか。ちょっと体は大丈夫ですかの、その奇跡でした。あ、奇跡でしたは聞けないんだ。そっか。じゃあ、電池は持ちそうですか？電池は持ちますか？さあな。俺が聞きてえよ。まあそうだな。痛そうですね。痛そうですね。相変わらず。逆に人間じゃなくてよかったわ。めちゃくちゃ痛いだろうからな。そうだね。じゃあ、まいちゃんかな。ちょっと、その、みんなと話した後に、レコさんの話、レコさんに歌ってもらおうかな。あれ？まいちゃんなんだけど。あ、よかった。ついにここまで来たね、サラちゃん。マイさん、覚悟はできてますか？マイさん。もちろんだよ。私はいつでも大丈夫。ねえ、サラちゃん。みんなのこと、好き？もちろんです。どういう意味ですか？もちろんです。ダミーズのことだって。そうじゃない。生存者のみんなのこと。なんで？好きだよ、もちろん。そんなの、答えるまでもありません。そうだよね。私も、あなたたちのことが好き。もし、宴にどんなことが待っていようと、私は、あなたたちの味方をするから。舞さん、覚悟が、決まってるみたいだね。気合が入ってますね。うん、当たり前だよ。性格が変わりましたね。キャー、宴怖いけど頑張るね。もう戻らない方がいいと思いますが。あ、そっか。そういえばそうだったね。キャーって
感じだったもんね。でも随分、もう、猫被る必要もなくなったって思ってくれたってことかな。うん。心を開いてくれた証拠だよ。私さっきからさ、炭酸水こぼしまくってんだけどさ、なんでこんなこぼす？じゃあちょっと炭酸水も拭いたんでね。じゃあ次、九太郎さんかな。準備はどうぞよ、サラ。九太郎さん、まだちょっと。みんなに話しよう。なあ、それがいいぜよ。腹くくるのは今やっとかんとな。そういや、車田は大丈夫ぜよ。あんな体でよう生きてるがじゃ。私が様子を見てきましょうか。なあ、頼むぜよ。ここまで来て、誰も失うわけにはいかんじゃき。いや、さっきちょっと確かめたけどね。話しかけよう。覚悟できてます。怪我は大丈夫ですか？九太郎さんこそ怪我は大丈夫ですか？心配すんな。ここまで来たら気にしてられねえしな。結構深かったと思うのに、すごい。覚悟はできてますは最後の方がいいかな。覚悟できてます。さすがぜよ。正直俺はちょっち震えとる。うん。じゃあ次、カンナちゃんかな。カンナ、みんなでここまで来れて、よかったです。カンナ、そうだな、頑張ったな。あとは刑事さんだけだ。そうだなは多分ちょっと話長くなりそうだから。あとは刑事さんだけだな。大丈夫です。きっとどこかにいるはずです。あ、私もそうだと思う。みんなで宴を乗り越えて、笑っておまわりさんを迎えましょう。そして、ダミーズの皆さんを復活させるんです。カンナは、まっすぐだな。もう、道をそれたくないですから。今のカンナに迷いはない。強くなった。本当に。頑張ったな。カンナのおかげだ。カンナは何も、サラさんの助けになりたかっただけです。ああ、いい子、本当に。そうだな。一致団結した結果だ。はい。そっか、最初に話したワードが長くなるのかな。じゃあ、銀くん。おまわりさん、つけこまし野郎だけど、いてくれないと不安な。そうだな。それに、筋肉ゴリラもヤンキーも、怪我してるな。うん。みんな大丈夫さ。心配だな。筋肉があるから。みんな大丈夫さ。心配するな。うん。僕が様子ずっと見ててやるにゃ。銀こそ体は大丈夫か？僕は全然大丈夫わ。よかった。たくましくなったな、銀。サラ姉ちゃん、いつでも頼ってにゃ。銀。いい子、ほんとにもう。銀くんとカンナちゃんとランマルくんだけはもうマジで守りたい存在ですね。刑事さんはもちろんですけど。みんな心配だな。心配だな。悪化しないといいが。怖いこと言わないでくれにゃ。筋肉があるから。大丈夫だろ。なあ、筋肉ってすごいわ。銀も筋肉鍛えようかなにゃん。とか言いそう。ちょっとね、まだね、成長期とかがあるから、成長しきってから筋トレして筋肉つけることをおすすめするわよ。なんかね、成長止まりやすいって言うからね。じゃあ、ランマルくん、体育座りしてるけど。サラ、ランマル、笑顔だな。どうした？なんで笑ってるんだ？あ、笑ってねえし。あのさ、俺、役に立てた、かな。私だったらもちろんだって言っちゃうんだけどさ。サラちゃんだったらどう答えるかな？どうかな？素直すぎるっつの。おい。あのさ、サラ。刑事さん。え？いや、その、見つかるといいよなって。ランマルくん！君、刑事さんのことどこに隠したんだい？見つかるといいよなって。場所知ってるんでしょ、ランマルくん。電池は大丈夫か？
ちょっと耳を見せてみろ。大丈夫だって、近いっつのは。うん、重要なことなんだがな。ランマルくん意識しまくりまくりスティーナですな。パーツを変えるか？パーツ変えるか？宴の内容がわからないし、レベルアップしておくのも。いいって、十分その、バカズは踏んだだろ？そっか。んじゃあ、歌ってもらおうかな、レコさんに。え？一曲歌えって？すみません、その、レコさんの歌が聴きたくて。構わねえよ。こういう時こそ歌おうじゃねえか。どんな歌ですか？ガキの頃から聞いてた。アリスとよく、な。レコさんは何かの歌を口ずさみ始めた。初めて聞く曲だね。あー、それ聞いたことある。なら一緒に歌おうぜ。気分が落ち着くからな。うんうん、みんなも歌おうよ。あ、うわ、早坂さん手拍子してる。いや、いい曲だわ。ずっと聴いてたくなるね。みんなはどういう反応してんだろう。ちょっと聴いて回ろうか。合唱って苦手なんだけど、聞く分にはいいかもな。まあいいんじゃない、こういう時間も。なんだか楽しくなってきたやん。なんだか懐かしい曲やがな。車田は満足そうな顔で聞き入っている。意外にこういうのが好きなのか。ちょっと話しかけるのやめとこう。他の人の話聞いてからにしよう。なんだか久しぶりに平和を感じるな。カンナ、みんなでここまで来れてよかったです。って言いながら一緒に歌ってんのかい。あとは刑事さんだけだな。ん、愛の手くらいなら混じってもいいだろう。みんなの歌声うっとりするね。ほら、サラも照れるなよ。サラちゃんそんな歌得意じゃないんじゃないかな。まあこういう時くらいは歌のうまさ下手さとか関係なく、サラちゃんも一緒に歌ったらいいんじゃないかな。どう、車田さん、どうですか？どうですか、車田さん。悪くね。なんつうか、あれだな。仲間って、いいもんなんだな。ちょっと涙出てくる。車田さん！なんだよ。これで、悔いはね、どんな結果になってもな。勝とうぜ、サラ、カンナ。そうだね。負けないんじゃなくて、勝とう。はい。はぁ、すごく、いい空気のまま、今回はこれで終わりにしようかなと思います。ご視聴ありがとうございました。次回ね、最終章、前編 B パート終わりぐらいになるんじゃないかなと思うんですけど、
うん。みんなでいい方向に向かえたらいいよね。ってことで、また次回。おつぴよです。